ヤガチャガチャンネル。あー、はい、立ち上げ直しましたとさ。めでたし。待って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 、セーブされてない。アマデウス・ザ・ウィザード was waking up in a cottage。 ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。あ、仮面舞踏会の夜を選んで、あ、チャプターセレクトがある？あのね、違う、2と挙動が違うんだ。マルチプレイから入っ、俺、ホストがマルチプレイから入っちゃうと、なんだっけ、最初からになっちゃう。ホストはセーブを選んでから部屋を建てなきゃいけない。なるほどね。で、そしたら、改めて部屋建てます。はい、お願いします。お願いします。来ました。やった。お、オッケー、いけるかもね。というわけでね、死ぬほど時間がかかりましたけど、現状復帰とおたまいでしました。じゃあ改めて3名行くよ。仮面舞踏会の夜、はい、ズーちゃんがお祭り騒ぎの町へ来ましたって話だね、はい、うん、女ですね。行きます。はい、はい、ナレーション来るよね。ゾヤ、最後の英雄はゾヤ。彼女もアマデウスやポンティアスと同じくトラインの神秘的な力の加護を受けたものだ。運命と幸運がゾヤをお祭り騒ぎの町へ導いた。しかしゾヤの目的は祭りではなかった。冒険が始まろうという時、ゾヤは一晩中裏の本性に従っていた。それは英雄にふさわしい本性ではないかもしれない。はい、シークレットネイチャー。いや、綺麗です。街全体が浮かれ騒ぐ間、ゾヤはよからぬ目的のために忍び歩いていた。過去2回目かっこいい。真っ当な実業家なら扉から外に出たであろう。窃盗だからね。ええ、まあ、盗賊やからね。こいつは悪いやつだ。あそこにはたくさんの絵がある。一つ盗まれたとしても気づくまで何週間もかかるでしょう。いやだ、私ったら今独り言を言ったの。あ、なんかいい、いやだ、いいわ、いやだ、エモいわ今の。そっちの上にあるね。よいしょ。でんで、あー、すごい綺麗でいいね。ロープを、あ、間違えた。フックに結ぶ。こうか、どうすんの、こうだ。で、どうするんだ。あダメだ、女使えねえわ。よいしょ、よいしょ、よしよし。で、下になんかないかな。重みで下げて、あったわ。ダメだ。あれ、重みで下げた上でどうしたらいいんだこれ。あ、先に右の仕掛けをやったらなんかみたいな感じか。ほんと人のこと待たないよね。待たないのよ、待たないのよ。あ、トモシ引っ張ってそれ。はい、左のやつ。はい、で、糸をちっちゃく短くして。あ、待って、ごめん、ちょっと待って。そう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 。で、これを俺が発動させると右下のが取れる。何やってんの。あ、で、やっと弓矢が打てるようになった。取れない、で、取れない、伸びてる。X を押して X。 あ、取れた、勝手に取れた。今までで一番面白いことしたんじゃない。ジャンプしたら X したら取れるから。ほんと、で、あ、取れた。こうやって扉を開けてって、ほう、綺麗だな。いいな、いいな。本当に綺麗。街、舞踏会、急げ、もう仮面舞踏会は始まってるぞ。舞踏会は一晩中やるんでしょ、ね、浮かれ気分の者たちとは違い、ゾヤは仮面舞踏会に興味はなかった。風船だ。彼女が求めるものは全く異なるものだった。宝か。おお、よいしょ。あ、もうちょっと引っ張らないとダメだ。邪魔だな。ロープの上いけますね。ちょっと待って待って待って、あの、タロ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 、こっちに。誰が取れるの、これ。エッコス押して、左下に、エッコス押してるの。とりあえず左下に取れない。 B 押したらキャンセルするから、フロープ。あ、取れた。面白いな。ダメだ、ロープは使えないわ。やっぱ
やっぱ剣がいいんじゃない？剣でよかったんだよ、お前は。ヒップドロップしてる方がいいかも。わあ。わあ。だから引っ張っといて、その後誰か止めといてくんなきゃいけないんだ。押さえといてくんないと、最後の処理が。そうだね。で、こうしていけると、サンキュー。わあ。で、ロープで2つのフックを結べる。あ、ほんとだ。どうするんだろう。中間点ができるのか。だ、こうして、わ、え、違う、今これでこうなってて、わ、え、待って、ロープを結んでターゲットを切り替える。え、わかんない、わかんねえ。お、こうして、なんかこの仕掛け理解してないと後で困りそうな気がするんだけど、なんかもう強制的に抜いた気がすんな。そうだね。ロープのターゲット、え、まあまあ後で嫌でもわかるべ。そうね、まあやるの矢上さんなんで。そうだね、そうなんで。で、ロープは橋としても使える。どうして？花火上がってる。そう、あのね、これ登れるの。え、自分はどうやって登るの？登れないんじゃない？あ、あー、そこでそれが出て、あ、あ、なるほどね、なるほどね。そんなお前アートみたいなことあるか。ね、どうしたらいいのこれ、どうやったら。あ、そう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 。あー、で、こうして引っ張ってこうだね。上行くのか、上行くの、上でしょ、上で、これで登れるようになって、で、よいしょ、弓矢で、で、こうやって登って反対側に行って、で、下に、ああ、なるほどね、ロープも下に降りれるわけだ。猫、子猫もいる。猫、あ、猫いるね。連れて帰るか。で、呼び鈴を探さなきゃ。で、まあ、とりあえず取って、で、やりながら弓矢が打てる。あ、こういうことね。おー、サンキュー。で、難しいなー。人いる、おじちゃん、ちょっと一人、ちょっと、どうした。よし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 、ヒュッヒュッ。あ、来た、来た、で、来た、なんか後方彼氏面みたいな、怖い。毎度ブラジャー盗んだやと交換でたっぷりの金を受け取った。やったじゃん。あ、取引したのかな、かな、仲間かも。で、んー、ちょっと、だが突然、盗賊であるゾヤは後ろめたさを感じた。え、そんなことある？あれはただの絵、仮面舞踏会を見れば元気が出るかも。よいしょ、うわ。で、要は、なるほどね、こうやって引っ張った上で、これと、あ、違う、うまくできなかった今。ああ、理解した、理解した、やりたいことは分かった、ね、そうそう、見てなかった。こうしてあげて下に来て、そことつなぐんでしょ。あ、でも途中でパーンっつって切れてんな。まあつってもあれだべ、最悪引っ張って一人が行ったらなんとかなんべ。そうっすね、うん、あ、待って待って、だからロープを短くして引っ張って、よし、で、あの、そこの横に棒があるから、そこに立って待ってればいい。うん、おお、存在してるだけで力発するってすごい、ね、そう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 。で、おお、先に進めると、舞踏会どこ、あら、綺麗ね、舞踏会どこで、ロープがあって、また外に出て仮面舞踏会に向かってるのかな。仮面かな、仮面ではねえか。あ、綺麗ね、花火上がってんじゃん。そうなの。仮面舞踏会に向かう途中、仮面だった。ゾヤは記憶を呼び戻される場所に来た。かわいい、キリッとしてる。町の孤児院だ。お金かな。お、お、入れるか。ゾヤ悩んどる、悩んどるぞ。ゾヤ、あわー、ゾヤ、お前やるじゃん。
でもそれ盗んだお金じゃないの？少なくともこんな小銭なんて誰も気にしないでしょ。大金って言ってたじゃん。わお。ヤブミ。王国を救った誉れ高き英雄ゾヤ様へ。ゾヤ様。セリウス王子を天体アカデミーへ連れ戻していただきたく存じます。という夢を見たんだ。一人で外にいる間、王子は危険にさらされています。この国はそんなじゃなかった。あれはまさに悪夢だった。悪意じゃん、悪意ぜっ、あぁあ鼻、鼻水出そう。あぁ、吉報をお待ちしています。天体アカデミー魔導士士最高評議会代表ウィルヘルミーナ。ウィルヘルミーナ、ウィルヘルミーナ、かっこいい。ウィルヘルミーナの数々の手紙により3人の英雄たちは風の吹きすさぶ岩だらけの荒野へと向かった。謎の失踪を遂げた王子セリウスを探すために。あ、これでようやくプリンス。冒険の前に懐かしき仲間と会う時がやってきた。はい、ついにトラインの偉大な英雄たちが再び集結したのだ。で、待って、あ、俺ゾヤだ。あ、私、魔導士のジュリー。くそーそうね、少なくともここ1時間は何も盗んでないわ。構成はもうすぐなのかもね。ゾヤを逮捕して冒険を始めるのは幸先が悪いな。どうやら3人で失踪した王子を探さねばならないようだ。デブ喋った？喋ってた。あ、本当？見逃した。あ、いらなかったわ。いらなかった。寂しかったな。絶対、あ、危ね、生きてた。うわー、死ぬぞー。ちょっと待って、ね、いいぞいいぞ。そこに乗られると何もできない。今のところゾヤ何も問題なく進んでるよ。なんでや、ちょっと待って。これで、そういうの良くないよ。一人でさ、魔法使いいないと何もできないとこまで来ちゃった。あ、死んだ、危ねえ。あ、でもこれなんとかなるんじゃね。こうして、なんでなんとかしようとしてんの。なんでさ、なんでだ。一人でさっき先行ったらさ、映らないじゃん、テレビに。テレビに。もう今、ゾヤさん全然どうでもいい足場使ったでしょ。うん、使わなくてよかったのに。まったく、ブラブラすんな。めすんな、バタッとけ、あっちに。どうも。どうやって渡ればいいかな。ジャンプで届くんじゃない。届く、これジャンプで届く、届くんじゃない。なんか、私これ届かないと思うけど。しがみつく気が、待って待って待って、行くぜ、行くぜ、行くぜ。うん、ほらな。で、ほらなとは。石がなくってさ。あ、待って、これ届く。あこの、これ、これと欲しい、これ。我々じゃどうしようもない。あ、いや、君が、箱を作ってくれて、俺が上に乗ればいい。ねえ、全然そっち見えない。やっぱりテレビ映れない。これで動かして。確か動いたでしょ。ちょっと待って、人が乗ってるとね、何もできない。はい、じゃあ、そこでなんか中間ぐらいに置いて、一回。もうちょっと左がいい。もうちょっと左？うん。で、そこで、捕まえといてほしい、石を。はい。なんでそのまま浮かしてもらって俺の高さぐらいまで、もうちょっと下かな。でそのままやっといて、これで取れる。そういう、そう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 、そういうね。で問題がこの先だろ。これはね、私自分で行くから。ああ、来れるのか。うん、うん、でこの後はね、トモシいないとどうにもならない仕掛けが。お、やっとわしが。なんかあの人ただこねてる。わしも映る。で、ここで一回岩作ってもらって、あ、普通に置いてでいい。そうだ、高さが足んなくて。なるほど。で、あれはなんだ。あで、それができて、で、先進めると。なるほど。あー、先に進めた。面白い光ね、目的があってここに。で、これタロちゃんだね。やった、ありがとう。これタロちゃんの仕掛けだから、タロちゃんがその光を、トモシが下のブロックを浮かして、下のブロックも鏡になってるから、それで一回下に光を飛ばしてあげて。あー、なるほどね。それでもいいね。タロちゃんが下の方がいいと思うけど。
ブロックの方が調整難しいと思う。お、こうか。あ、すごい。良きですね。すごい、なんかもう最初からゴリゴリのパズルですね。で、この依頼をどう思うっていう話をしていて、この子をアカデミーに連れ帰るのが誘拐されることを恐れてるのかも。王子なら身代金も高いでしょうし。なるほどな。怖っ。厄介ごと、あの廃墟で厄介ごとに巻き込まれてるかも。で、この岩をタロちゃんが壊せるのかな。どれ、これ、どれ、この下のこれ、X で壊せない。そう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 。で、この今歯車止めてるからいいとして、はい、いけますかね。よいしょ。わお。で、まあまあ、タラちゃんあれ、えーん、えーんってタラちゃん一回左側に行って。そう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 。で、はい、ちょっと待って、これだとあ、これで止まるから、で、そこから飛んで、そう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 。あー、どうもどうもどうも、助かった。ありがとう。うわぁ突然のヒップドロップ。で、おそらくだけど次にこの光をタロちゃんが右側に飛ばして、この紫のやつをタロちゃんが右側に飛ばして、タロちゃん、何、何の話してる。盾を右に出せる、右側の方に。きついか。どうしたらいいんだろうな。この箱と多分その光使ってここに当てなきゃいけないんだよ。ふーん、別に当てなくても先には進めそうだが。あ、いいよいいよ、今の。よっ、下から1個弾けば。羽かいてくれ。でも光が入んねえな。あ、もしかして光こっちか。ごめん、こっちだ。これじゃないで、これじゃないです。でも先生よく頑張りました、うん、ナイスファイト、ナイスファイト。待って待って待って。で、オブジェクト回転できるのも忘れずに。ええ、もちろんもちろん。もも待ってね待ってね。ん、いや、縦がやった方が良さそうな気がするけど。あ、分かった分かった。三田太郎さん、こっちに。はい、ここ。あ、お前のお前の挙動、頑張れ。てか、あの、トモシ、光のとこにいない方が良くない？自分と干渉しちゃってるから、あの、ここら辺ぐらいから、ここら辺。おー、あー、見え、あ、でも左にさえ光が飛べばいいんだから、別に見えなくても光にさえ光が飛んでくれば。あ、タロちゃんいける、それオッケー。ファー、おー、こんなんでいいのか。で、これどかしてもらって次に。はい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 。おじいちゃん忙しいね。で、これ、あ、それも壊すんか。これも壊す上から降ってきた。あ、血圧は任せ、血圧は、ね、スキルをね。で、これはなんだ。新しい手紙を見つけた。手紙が届くころには王子が見つかっていると願っています。そうでなければ王子は悪夢のような怪物を呼び出すかもしれません。くれぐれもお気をつけて。皆様の旅が幸運でありますように。天体アカデミーのウェルヘルミーナ。ウェルヘルミーナ、ありがとう。下側これ絶対なんかあるだろ。だってこれここに、あ、ここ、あ、やっぱ経験値あるよ。い、箱だけ出してくれれば。はい。で、多分これ登って、あ、待てよ。あ、タロちゃん、タロちゃんだわ。タロちゃんがヒップドロップする必要がある。血か、血圧が、うん、血圧必要か。で、そこでヒップドロップ。わしの尻が、はい、尻、火吹いた、はい、火吹いたで、辛いもん食べたのかな。あ、痛い痛い、 お尻痛い。なんと大きな鳥だ。鳥どこだよ。で、そこに置くといいんだけど。なるほど、ちょっとかけていて、一回。あ、え、あ、あの、まずは、あの、ごめん、あの、紐を通したいんだ。はい、よし、あ、待って、はい。で、この状態で、ちょっと待ってね。オッケー、大丈夫です。上手ですね。すごいですね。こっちはね、あの、死ぬほどなんか触り飽きるぐらいにはゾヤさんの方は楽しませてもらったので過去に。で、なるほど、最新のゾヤ、最新のゾヤを。まずはそこに行って、このロープなんだ。
何してんの。でもまあ段差作って1回登ってびっくりした。でロープはしょう、あーなるほど、そうなんだ。だから一回そこにブロック置いて、タロちゃんどいて、はい、でそこに置いて、で全員左側登って上にいてもらって、でこれと、はいね、あー待って、あーごめん、もう一回置いてもらっていい、ごめん。あでもできたね。あーオッケーオッケーオッケー。これ以上はどうなら、あーじゃあごめん、ちょっと待ってね、はーい、あこれ壊しますね一回。あーサンキューです、うん、でもう一回置いてもらって、あ違う、あで大変だで、でこうすることですごいぞ、移動ができると。ほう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 、仕掛けのバリエーション増えたね。かっこいい、やっぱ楽しいねこれね。ほうすごい。あで上になんかあるから行ってきます。みんな大変だと思いますけど、今何もできない逃げ回るから疲れて待ってちょっとおじいちゃん、ボケよ。箱です。え、あの位置からどうやったらいける？空気、狼たちが空気中に来た、まるで煙みたいに。あ、左側になんか仕掛け部屋あるわ。あれは別の何かだ。魔法が使われている。左って何？上の話？うん、いけないよ。行ってみて。あのね、魔法使いと、はい、両方必要だね。ナイス。行きます。で、ああ、なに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 、もう、さっきの仕掛け、どうしようかな、どこにいるのが一番いい。で、左下に向かって光が投げれるようにして、待ってね、あ、あ、でも角度良さそうだね、それえ、もうちょっと上からじゃない、箱で言う。あー、待って待って、うん、そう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 、あ、ぱいちゃん、どの辺、もうちょっと本当言うと光が降りると最高なんだが、もしかしてそうだね、あの、あ、遠ざかった方がいい。できる限り。ここにロープ貼ったらいいねんね、ロープ。ロープってここにわしが乗る。待って、ただね、オブジェクトがないとできないから、トモシにここに箱置いてもらって、はい、あ、それじゃなくて、はい、どこに、そこらへん、はい、で、三田太郎はあ、まあそこにいてもいいのか。あ、だから3人とも必要な仕掛けだなこれ。あ、やべピこれもいらない、壊して、いらない。なんでそんなこと言うの。これゴミ。女ってわがままだな。いいよね、間違えちゃった。そう、で、あとで、こうして、あれ箱は何やってんの、何やってんの男子。あーマジ調子ないわ。お前さっきちょっと寄付したからって調子乗んない、ね、ジャンプで乗って、で早くおじさん、あの光こっちに持ってきて。おじさんって言うな。で、タロちゃんがはぁ、何やってんの男子。バカじゃないの。ボタン間違えた。男子ちゃんとやって、あと歌って、れなちゃんと歌って、ちゃんと歌っ て, ちゃんと歌って。あ、いけます。いや、いけそうな気配。やったー、やったー、終わり。あ、疲れた。今のでどっと疲れたな。マジ女子ってもう。早く行くよ。そういうとこだぞ女子。タラタラしてると間に合わないよ。何みたいな。で、あ、わかった。で、ともしオブジェクト出して、そう。で、それ持ってく。あ、短い。あ、じゃあもっと。もう何やってんの男子。もう、それその箱いらないんだけど。捨てて。このアマが。痛い目見るぞ、それ。あ、もうあの箱いらないから、もう。黙れ。あ、壊して、あれ。そうそうそう。で、あの。もうみんなゾヤのこと無視しよう。ここら辺に。そっちはくっつけられないでしょ。男子考えて。で、これね、コメント欄荒れるから。ヤガミさん、ちょっとワンマンすぎるんじゃないですか。荒れることに期待してるから。やめろよ、お前。視聴者が不利。お前、どけよ、デブ。うわ、デブとか言っ
いねえか。もうちょっとだね。じゃあその後いらない。これは渡れんの？あ、いや、ここまでは渡れる。あー、なるほど。あ、でもだとしたら、あ？まあ、今のは天柱って言うんですよ。